シートやれてる感じはそうやね。パッと見でわかりますけど、そうやね。なかなかシートテカってるんで、これ完成ですね。全然シワも寄ってないし、張り感出しながら。めちゃめちゃ綺麗ですね。そうやね。今回はじゃあこのシートをメインにリペアされた感じですか？シートとステアリングと、あとまあちょっと細々したセンターコンソールとかも一部あったりするんだけど、メインはシート。実は改善ということで、座り心地の改善がメインです。要はシートっていうちゃんとドライビングポジションを取るシートを作るっ